本日もこちらをやっていきましょう。シャーニングスコーピオンと前回トーキチレースです飛びまして、まあ同じレブチューンでスプリングカップレース全部行こうというのはちょっと無理になりましたんで、全部の分を1レースのみで終わらせればスプリングレースがちょうどいい具合にレブチューンの減り具合がうまいこと言ったんですけれども、もう今の状態だとおそらくピークは過ぎた状態でスプリングレースの決勝に行くことになると思いますんでまあポイント稼ぎを行きたいと思います。大体このミニ四駆のパーツ売ってる金額っていうのは、まあボールベアリングは60で売ってます。実際に当時売ってたのは600円、まあそれに消費税 5% だったかな。で630 今 10% になっちゃってますんで、今買うと660になります。つまりポイントで買うと実質的に10分の1になります。いや、13秒99から13秒83、単にそれは自分のシグナルの反応の差であるだけですと。ちなみにダッシュキングレースでシャイニングスコーピオンの色が変わることは 100% ありません。短すぎますから。ちょっと一つ前の店、相模模型店の行きましょう。まあコースアウト、するかもだけど。
まあその前に今ローラーをつけてちょっと重量を上げたということで少し重くなりスピードが速くなるか遅くなるか確かめてみてから。ちょっとまだボールベアリング買うのは早かったかな。実際実機でやってた頃もシャイニングスコーピオンにボディがなってからしばらくコースアウト病にかかってました。要するに13秒19、反応でそこまでのスピードの差があるとは思えないんで、ダウンフォースの代わりに重みをプラスしたことによってちょっと路面にパワーが伝わったってことか。あまりにあれローラーをダッシュキングもローラー等を無視して軽くしてしまうとダメってわけか。まだモーターのピークにはちょっと遠いからな。正直レブチューン、あ、ちょっと減ってるな。何選び間違えただけだわい。ちなみにこのギアのグリースアップは
スーパーワン、スーパー TZ、スーパー FM、どの分も変わりません。スーパーワンであろうが、スーパー TZ であろうが、スーパー FM であろうが、サイドガードがない状態で、グリスアップやっています。実はここから先必須のパーツが存在します。それがスタビライザーポール、スタビポールドーナーだったかな。まあとにかくそのスタビを使ってやんないと確実に飛びます。ここから先は陶器シリーズもそうだったか。今フライングだったかなって思ったけれどもよかった。どっちだ？今まで一音とか出していたのが。シャイニングスコーピオン1よ、見事。じゃあちょっとこれでおそらくスタビポール、スタビライザーが買えるんで。でこいつを装備して、スタビポールローラー用、まあこんなところだろう。これのあれなしですっ飛ぶ確率が全然違います。
で、あとはちょっとモーターを交換します。そのためにあと21ポイント貯めて、違うわ、31ポイント。まあいいや、どの道まだ必須ポイントに足りないのは間違いないから。ここでポイントまともに取れるようなレースになったら、逆に相模模型店まで戻ってあのレースを繰り返すよりもこっちでやった方がポイント稼ぎにはちょうどいいです。むしろ最後のスーパーグレートジャパンカップの会場では一番ポイント稼ぎがしやすいというか効率がいいのがダッシュキングレースです。向こうだ最終ステージの SGC にあるダッシュキングレースのポイントは1位だと40ポイントもらえますからね。よし、東吉コース行ってみるか。スーパーカウンターギアアルミモーターサポートはこれは今持ってる。東吉レースで一回出られるような、確か
2度目はあれこっちに行かないとレースが始まりません。あとはスタビポールローラー、スタビライザーボール、どっちだっけ。攻略門ではスピンコブラはウルトラダッシュを装備してるんだけれども、ウルトラダッシュ、同じくウルトラダッシュを装備しているサイクロンマグナムに比べてスピードが遅く感じるのは、自分だけであろう。今どこにシャーニングスコーピオンがいるのか正直わかんないんだよな、これ。放熱フィンを装備してないから結構このレースが終わった後減ってると思います。ここも公認コースって言ってたんで、まあ1位は 100% 今現在では無理ですけれども、闘吉のいない状態だと十分1位も取れますんで、
自分は今どこを走ってるんでしょう。スピンコブラがすっ飛んでくれればわかるんですけれども。まあ、1分45秒遅すぎて失格が出てきた。道吉に10秒以上離されてなければクリアだけれども、余裕でした。なんかやるべきですね。さっきから気になってたけど、現状明らかの使ってるマシンはなんて名前ですか？今まで見たことないマシンですね。そうですか、土博士にもらったマシンですか？そうに早いわけですよ。しかし、寄せレースじゃこのわてが勝たしてもらうでげすよ。そろそろ受付金と受付の時間が来たようですね。予定会場までは一緒に行くでげす。マシじゃねえわてだよ。正直今の分でレブチューンかなり消耗したからな。おーい、みんな聞いてくれ。今からスプリングレース予選の説明をするぞ。スプリングレースは予選ヒートの決勝ヒートの2レース制だ。予選ヒートは5人でレースをして、レースタイム1分35秒未満で決勝ヒートに進出だ。決勝ヒートで3勝2、3位以内に入賞するとスプリングレース決勝に出場できるようになるぞ。予選ヒートを通過できなかった人は今回に限って3回まではチャレンジできるぞ。一度ダメでもセッティングを変えてチャレンジしてくれよ。3回チャレンジしても予選ヒートを通過できなかった人や決勝ヒートで3位以内に入れなかった人はそこでゲームオーバーだ。みんな分かったか？それじゃあ君たちが挑戦するスプリングレース予選コースの説明をするぞ。スプリングレース予選コースは8の字をつなげるような形の高速コースだ。緩やかなコーナーが連続しコースアウトはしにくいが、セッティングに失敗するとタイムが伸びないぞ。君たちのセッティングは決まったか？それではスプリングレース予選スタートだ。これ出られたっけか。あ、出られた、よかった。だいたいこれをもうちょい減らした分がモーターのピークです。ハイスピードも結構減ってるな。
今のぐらいのメーターの状態でスプリングレース決勝ヒートに行くとちょうどいい具合に3位入賞できます。1位と2位は取れません。多分これであともう一回1位を取ればレブチューンを交換させることができます。おお、大逆転。これでレブチューンを交換できるはずだ。スーパーカウンターギアも入れとくかな。でレブチューンが復活しております。でハイスピードはメンテナンスをしたことで減っていたのが、で新品モーターはブレークインを必ずさしましょうと。
で新品のモーターは逆に今度はダッシュキングでは ハイパーとかマッハとかウルトラだとダッシュキングそのまま一気にいけるんですけれども、ここの分のレブチューンでは減らさないと勝てませんということで、スーパーカウンターギアのここで稼ぎたいと思います。ちなみに自分がエントリーするまでスプリングレース予選は始まりません。スピンコブラいません。まあ藤吉相手じゃもう無理だったけれどもと思ったけれども他の分なら少しでもいけるかなと思ったが、意外に楽勝というムードではありませんね。まあ、今1位のマシンも次からアウトコーナーなんで、それで少し縮められればいいですが、ここセーバー600トンなかなかのダイプレー。お次は連続コーナーで勝負だ。コーナリング性能が試されるぞ。ここでもセーバー600安定した走りで1位をキープ。一瞬自分がストーンだかと思った。スタビーポール乗っけてここであれリタイアするようじゃどうせっちゅうねんになるで。でも直線スピードで差広げられているな。前半戦を制したのは五光セーバー601だが、背後からライバルが接近中、ぶち抜き隙を狙ってるぞ。ここからは連続コーナーだ。今度は上り坂でトルク勝負。セーバー600連続展開引っ張る。ここからコーナー突入。ここは鋭いコーナーリングでセーバー600抜ける。次は下り坂だ。マシンが加速する。しかしセーバー600次の難関向けて爆走中。今度はコーナーでバトルだ。ここは鋭いコーナーリングでセーバー600抜ける。お次は連続コーナーで勝負だ。コーナリング性能が試されるぞ。ここからコーナー突入。ここは鋭いコーナーリングでセーバー600抜ける。ここから連続コーナーだ。コーナリング性能が試されるぞ。こっから先はアウトコーナーが自分になってしまうんで、もう直線スピードでも負けてますからね。藤吉がいないと楽かなって思ったけど、やっぱ無理でしたと。
だよ、おい、危ねえ、自分がすっとんだかと思った。ついにファイナルアップへ突入。3コース、シャイニングスコーピオン、トップでリード中、1コース、ね、もうダメだな、やっぱり。ファイターへの実況やめよ。で、だいたいこれの1回でどのくらい減ってる？まあまだ減ってねえわな。けどこっちが減っとる。ないこと。東吉カップは1位が15ポイントもらえたはずだから、あと1ポイント足りないわけか。スーパーカウンターギア買うのに。全然足りねえ。じゃあとりあえず一旦ここでセーブしといて、スプリングレースに行きましょう。あ、マジで。スプリングレースに挑戦してみたいと思います。やっぱりちょっと スーパーカウンターギア買うまで減らしましょう。新品同様だとダッシュキングきついかな。
せめて5ポイント欲しい。抜けないか。もう一体抜けたけど、こっから1位は無理だよな、やっぱ。とりあえずこれでスーパーカウンターギアは買えると。中古ハードシャフトってもう売って、まだ売ってなかったかな。一応見てみよう。ああ、ゴールドターミナルはあるな。一応それも買うか。ゼロシャーシーゴールドターミナルってスーパーマンシャーシーにもなぜか使えるんだよな。マルアナベアリング、まあおそらく熟練度的にもうメンテナンスで入る熟練度のレベルは確か 1か2まででしたから、もうおそらく入ってはこないと思います。熟練度の経験値は。じゃああとはゼロシャーシのターミナル買ってスプリングレース予選挑戦しましょう。ゴー！これだけしかいない。ロングストライド序盤の争い。シャイニングスコーピオン4位に浮上。油断できないレース展開ではセーバー600に一応した。3コースストープのエヴァソンで、シャイニングスコーピオン2位に浮上。油断できないレース展開ではレースは10番に突入。3コースセーバー600リード。最後まで逃げ切るか。3コースセーバー600戦闘。このペースを維持できるか。決着の時が近づいてきた。セーバーの600いけるか。このまま大逆転が起きるか。大逆転が起きた。ダッシュキングで初めての13秒0台を出した。スーパーカウンター結構いいのかなって思い始めてしまった。じゃあとりあえずあとはゼロシャーシ買ってスプリングレースに挑戦したいと思いますと。ゼロシャーシポイント、一応ここでセーブしといて。スプリングレース予選会場、でゼロシャーシのゴールドターミナル、電池のパワーロスを減らすターミナル。アイコン的にはどっちがどっちか分かりません。
まあ多分すっ飛ぶことはないと思いますんで、スタビライザーポール、あれを装着しているか否かによってここがすっ飛ぶかどうかっていう、実は瀬戸際です。自分スタビライザーポール買わなくてすっ飛んでゲームオーバーにここしたこともあったからな。ここは車検場です。一度車検に通るとレース終了まででセッティングできなくなります。車検を受けますか？合格です。合格です。電池を公式レース用のパワーチャンプゴールドに交換しておきました。このままレースに出場してください。レースを始めるぞ。現状明信君、スタートについてくれ。ちなみにこの車検場でキーになるのはモーターだけです。他は関係ありません。スプリングレース予選ヒート、スタート位置について、全力で勝負しようぜ。行くぞ、レディーゴー。バトル開始だ。トップはシャイニングスコーピオン。これは目が離せない状況だ。なんかお前にトップを爆走するのはシャイニングスコーピオンだ。ここでトップを抜き去った。ぶっちぎりのパワーで加速中。ぐんぐん引き離すぞ。一体交差で波乱が起きるか。セーバールピンがサイン。このチャンスで一歩前進。ここからコーナー突入。ここは鋭いコーナーリングでシャイニングスコーピオンが抜ける。早いよ。さすがコーナー重視のマシン。マシンパワーが試される上り坂。シャイニングスコーピオンがレース展開を引っ張る。続いて下り坂で勝負だ。マシンが加速するぞ。次はコーナーで勝負だ。ここは鋭いコーナーリングでシャイニングスコーピオンが抜ける。ここからコーナー突入。ここは鋭いコーナーリングでシャイニングスコーピオンが抜ける。今度はコーナーでバトルだ。ここは鋭いコーナーリングで同じやね。ここでレーンチェンジだ。シャイニングスコーピオンリード。このままいけるか。さあ2周目に入るぞ。3コース独走シャイニングスコーピオン。このペースどこまで続けられるか。へへ、絶対早い。無理だなこれ。今度は立体交差に行くぞ。セーバル600にいい調子だ。実は自分ここの予選のヒートで昔一度だけレブチューンのスーパーカウンターギアで赤まで色は変わったことあります。前半戦を制したのはセーブアルペク。ややこしいわ。ここからトーナーと、トーナーってなんやねん。やっぱ実況やめよう。無理だ。色が紫に変わりました。しかしシャイニングスコーピオンで
焼き物なんだよな。上薬をかけた状態で焼結させることで DMC が固まるという。でその GMC では空気の刃はものともしないという刀を持っていながらドリルで簡単に穴を開けることができるという不思議な刀を持っている。あれダイヤモンドですか。ダイヤモンドは世界最高の高度を持つと言われておりますけれども、それはあくまで引っかき傷、そういったものに関しての強さは最強ですけれども、ハンマーとかで叩くと実は弱いです。トリビアの泉でやってました。本間物のダイヤモンドをハンマーで叩き割るというすんげえもったいないことをしていました。中央タワー。まあなんとかクリアしましたな。35秒。焦らずに待っていてくれ。シャイニングスコーピオン1、2個セーバーのペーク2、5個セーバーのペーク3。スプリングレース予選ヒートは熱い走りを見せてくれたシャイニングスコーピオンが優勝だ。素晴らしかったぞ、優勝おめでとう。いやいや、予選も最後でですね、そろそろわけも本気で勝負させてもらえるけど、あいつはひねくれ者の黒さんが来たでげすよ。なんだと、ザコどもが仲良くおしゃべりしてんじゃねえぞ。それともこの俺に負ける相談でもしてたのか。クラス変色に退場するのがお似合いですよ。いったなてめえ。まあいいだろう、でかい面するのも今のうちだ。決勝ヒートでたっぷりとお返ししてやるからな。すごいじゃないですね。しかし黒さん、いつあっても体取れるとかでかいでですね。あのやつなんかに負けたくないでですよ。って時間が来たようでです。さあ勝負でですよ。でここで3位以内に入れば、スプリングレースの決勝レースに行くことができます。ブラックセーバー、スピンコブラ、シャイニングスコーピオン、セーバー600、2体。スタートについて全力で勝負しようぜ。いくぞ、レディーゴー。バトル開始だ。なんか前にトップを爆走するのはスピンコブラだ。ここでトップを抜き去った。ぶち切りのパワーで加速中。今度はコーナーでバトルだ。ここは鋭いコーナリングでスピンコブラが抜ける。
ちなみにここ実は4位になると一発負けです。一発ゲームオーバーです。正直ここはスピンコブラの独壇場です。途中で黒沢がすっ飛んでくる以外は面白いんですけどね。そうしたら。そう言ってたり、自分がすっ飛んだりして。次の瞬間に突入だ。5コース1位のスピンコブラ、このペースを維持できるか。2位ブラックセーバー、4コース4点おいませんちなみに藤吉が1位になるのは実はもうこのスプリングレースだけです。そっから先は出られません。スプリングレースまで藤吉はまともに走れます。そっから先は破壊されるわ。せっかくこのスプリングレースでスーパーグレートジャパンカップへの出場権を手に入れても、また破壊されてスーパーグレートジャパンカップには参加できないというかわいそうなキャラクターになってます。ここら辺で黒沢をスッて抜いたら面白いんだけどな。逆に4位に落ちるかも。いよいよレースはあとわずか。スピンコブラ独走、だんだんゴールが近づいてきた。このままチェッカーか。そして今ゴールイン。焦らずに待っていてくれ。5コースピンコブラ1、1コースブラックセーバー2、
4号シャーニングスコーピオン3位、スプリングレース予選決勝ヒートは熱い走りを見せてくれたスピンコーラが優勝だ。素晴らしかったぞ、優勝おめでとう。はあ、なんとかいけました。2秒差つけられとる。どうやらお互い決勝レースに進出できたようでけつけ、決勝には必ずスーパー兄弟も勝ち上がってくるはずでけつ。マイティのスピンコブラも念入りにセッティングしとくでけつよ。今から楽しみでけつな。あいつは遠くから黒さんがこっちを睨んでるでけつ。何も言わないと怖いでげす。でも、クロさんも気合い入れてるみたいでげすね。わちなんても諦めないでげす。じゃあ、現状あげなまくん、日光ダーナの決勝会場では会おうでげす。さよならでげす。このレースで、レブチューンがどんぐらい減ってるかな。ちょうど、ピークってところか。本当ならばハイパーダッシュ変えるようにしておきたいけれども、今これ以上減らすとスプリングレース決勝に使えないから、このまま決勝ヒートいきたいと思います。まあその前にここまでにしておきたいと思います。とセーブをして、スプリングレース予選はポイントレースじゃありませんので、ポイントはもらえません。それでは失礼します。